要はボキャブラが終わってからそこまでは戦いやったってこと？10年ぐらいかかってると思います。いわばさ、それまでにさ、ちょっとはい。やめようかなとか思ったことなかったの？まあ、そんなないですね。いつかどうにかなるだろうってやっぱ思ってましたね。うん、まあ、みんな芸人はそうじゃないですか。やっぱりまあ確かに。自分が面白いと思ってるから、やっぱり続けてるというもか。ちろん。先週ちょっと山野くんが言っててんけど、こう、もともとさ、山野くんはそのタレントとか芸能人になりたくて、で、まあ、内は藤君と一緒になって、なんかどっかしらで自分の夢に付き合わしてるんじゃないかみたいな、内藤を付き合わしてるんじゃないかみたいなところをちょっと思ってるみたいな話をしてたのね。い。うん。でも別に全然それないです。あ、本当。はいはい。自分の夢でもあるわけね、じゃあそれは。なんで勝手に山野のイメージしてるのよ。なんか勝手に自分が主役みたいになってる。かっ そうやな。こいいですね。悪い癖が出たな、悪い俺が癖似が。てる。おお。は俺の夢に内藤を付き合わせてさ、て、もうそろそろ30年になるけど。あ、そうなんだな。い。はい。でも僕、小学校の夢、スタントマンって書いてました。やっぱジャッキー・チェーン？あ、違とう？かの影響ですかね、ちょっと。何そだういうね、アクスタシン、ョンみたいな。珍しくない？スタントマンって。なんかかっこよくないですか？なんか、小学校の時って、ああいう、なんかすごいなって思ってたというか。でもほら。バイクとかで、バーンとかああ、行って。そうな。うん。にちょっと憧れはありました。はい。だからバンジーとかは進んでやりたいです。そういうタイプ。だからなんかそういうのに、でも目立ちたいっていうありで。じゃあその辺はちょっと山野君と共通してるね。なんかその山野君はやっぱりこう一軍でいるためにはみたいなさ。あいつすぐ1軍2軍って言うんですよ、学生が。A クラス、B クラスって。でで、もすぐ。それあるじゃん、やっぱ学校行ってあ、たまあ、もちろんあら。るのはわかるんですけど、45になってもまだそう言ってきますからね。他のなんかネット番組とかで女の子に、B クラスだったのとか。いいよ、そこはと。失礼な男だな。でもまあ、なんかその内藤君とか見てたらあれやな。ナチュラルにこう、いわゆる A クラスな感じするな。ああ、でも、そう、A クラスですかね、やっぱそね。れ、で、思うよ。それ、喋ってて思うもでも A ん。なんクラか、スになりたいっていうのはありましたよ。だから小学校も中学校も目立ちたいとか。ああ、でそも中学って A クラスになるってう。結構ちょっと不良じゃないですか。そうやな、そうやな。僕、そんなに不良はしてないんで。僕、下町育ちな。小岩って言ってちょっと治安悪かったんです。下町育ちってことは全員不良やもんな。そうなんです。当時全員不良です、本当に。中学校に本当にバイク入ってくるぐらい、休み時間とか。俺スクールウォーズのオープニングでしか見たことないけど、それ。僕、中学校の時にゲームセンター行ってて、みんなで。で、カツアゲとか、すごく多かったんですけど、僕、チェーンソー出されたことあります。そうって、はい。俺森林伐採業の人しか持ってんの見たことないけど。うん。ちょっと待って。やべ、やられると思いました。ジェイソンやもん。ん？やんちゃな街だったんで、やんちゃな人も多かった。じゃ、また違うって。チェーンソーやんちゃ違うって。もう話変わってくるって。もともとやんちゃな人で言うと、まあ、僕も地元にまだいるんで、まあ、今も遊びますけど、本当中学の時にもうピンクでリーゼントとか、同級生とかしてて、本当にそういう時代だったんです。ぶっこみのタクとか流行ってたんぶっ込み、ああ、竹丸さんで。やん。カメレオンとか、湘南純愛組とかの世代で、でも今も友達仲いいです。ちゃんと立派な大人になってますけど。いわゆるピンクのリーゼントではない？今はやってないですね。ああ、そうなの今か。は思ってる。あ、ごめん、ちょっとスパチャで質問来てて、ミスター高木ありがとう。日本プロ麻雀連盟に所属することになったきっかけを教えてくださいやって。僕、はい、プロ雀士で、今、麻雀ゲームとかも出させてもらってるんですけど、麻雀ゲームの中にいて、オンライン対戦なの。自分のアバターみたいなのがおるわけね。あ、そうです。プロ本人として、戦えるみたいな。でもそのプロ雀士ってなかなかのハードルの高さでしょ、でもそれ。そうですかね。まあ、そうですね。ある程度上手くないと思いますけど、その麻雀できたんで、麻雀の仕事が来たんです。実況とか司会やってくんないか。司会やってくんないか。最初。で、やってて、日本プロ麻雀連盟っていう団体と、に出入りすることが多くなって、で、プロテストを受けるのが40歳までだったんですよ。まあ、ちらっとなんかチラシ見たら、そこに。で、僕、その時38ぐらいで、結婚したばっかりで、子供もいると。なんかやらなきゃいけないな、みたいので、テストを受けたんです。したら、まあ、受かりまして。一発でよかったの？すごいな。で、コナミのそのゲームのオーディションがあるって言って、行かしてもらって、そしたら、そのゲームにも。まあ、ゲーム出るのももう限りなく少ない。10%ぐらい上の上位の人たちいがや、出れすたんげえで。な。やっぱオーディション慣れしてるじゃないですか。他のプロ雀士に比べたら全体。
そこの強みはかなり。麻雀の腕だけじゃなくて、受け答えは絶対うまいよな。受け答えのオーディションの、ね、うん、経験は、バランスがもう レベルが違うんで、他のお茶の人。僕の団体で700人ぐらいいて、リーグ戦っていうのがあって、A リーグとか、ずっとある。で、僕もう上から数えて10番目ぐらい。すげえな。の下なんですよ。で、一緒のオーディションに行った人が、その A1 のトップの人、鳳凰っていう、一番うまい人。の次だったんです、僕、オーディションの順番が。はいはいはい。その人たちしか呼ばれないんで、基本タイトルとって。なるほど。うん。でも、その方位の人落ちたんです。で、僕受かったんです。ものすごい自慢してくるやん。まあ、今でも、今はその人は出てますけど。はい、やっぱ、うまい人の、周りでうまい人のイメージって言ったら、やっぱジャイとか、インスタントジョンソンのジャイとか。あ、ジャイ、よく打ちます。あと、スピードアゴンの小沢くんとか。あ、小沢さん。はい。わが、なんかうまいって聞くねんけど。あ、打ったことあります。はいはい。それ、内藤くんからしたらどんな感じなん？いや、うまいですよ。まあ、小島さんとか、アンジャッシュ。ああ、アンジャッシュの小島さん、ね。あの人プロ資格持ってる。ああ、言ってた言ってた。うん。金光くんとか、もうプロの資格持ってる。あ、プラスマイナスの？はい、解散したらしい。はい。内藤君からしたらどうなの、まあ、別にまあ、うまいけど、まあまあまあ、みたいな感じなの。いや、もうそのレベルはみんなうまいです。あの、プロテスト受ければ全員受かります。ああ、なるほど。そうなんだ。はい、はい、はい。ただ、プロテスト受けないだけで。基本的には内藤君は今、麻雀関係の仕事が多いわけ？が、そうですね、多いですね。だから、麻雀ゲーム月200ぐらいは打ちます。200回ぐらいは打ちます。え、1日、そうですね、2時間ぐらいはゲームやってんじゃないですかね、うん、バージョンゲーム。さっきまでもずっとゲームやってました。それではでもまあ収入源ってことでしょ、要は。まあそうですね、一応仕事なのかには。うん、 M リーグとかは関係ない、はいはい、まあ、うん、出れたら出たいなとは思います。うん、あれめっちゃお金いいんで。出たいなって言って、なんかそのまたテストとかオーディションがあるわけ、それは。あ、まあ、それよりあれ企業がスポンサーになってて、企業がチーム作って。なるほど、そのチームに入るかどうかっていう話なんや。そうですね、それこそだから、これですよ。うん。どれかも、うちの兄貴。ああ、あの、お兄さん。うん、それこそ藤田さんが作ってるんで、サイバーエージェントの藤田さんが始めたんですよ、アベマの。アベマの、そうそうそう。うん。その人とも、うちの兄貴仲良いんで、ちょっとうちの兄貴がチーム作ってくんないかな。全然いけるじゃん。さすがに弟に使ってくれるんじゃないかな。それはもう、これ以上ない癒着があるじゃない、それは。だからそこはちょっとチャンスなのかなとは。もうそうなってくると、うん、な、もうジャンシやからな、それはもう。そうです。まあそれは、まあまあそれはまたちょっと別の話。うん。マージャンはマージャンで、まあ好きなんで。ずっとマージャンの話だけど、お笑いの話もしなければ。そうそういうことです、ね。あれ、キングオブコントとかは？いや、行ってないですね。行ってない。セカンドぐらい、ね。ザ・セカンドか。最近はじゃあ漫才の方が多いの？まあそうですね、漫才。うん、コント全然やってないです。まあもともとな、昔はコントのイメージがやっぱり。あ、昔はコント、はいはい、やってましたけど、途中から漫才にして、そうですね、ずっと漫才です。太田プロライブは出てるの？もう、あ、もう出なくなりました。出れないんだ。いや、うん、出れないわけじゃないと思うんですけど。うん、その要は、ほら、よく事務所にの中であるじゃない、強制卒業みたいなんじゃないけど。ああ、強制卒業を多分2回ぐらいは食らってます。で、1回目、強制卒業させられたんですよ。それこそ、多分 U ターンさんとかと、なんか同じような流れで。うんうん、あ、言ってた、それ言ってたわ。そう。うん、で、いや、ちょっと待って、俺ら仕事ないんだから。ちょちょちょ。若手、言うて。一緒にしないでと思って。いや、俺らまで卒業されたら困るって言って、荻野さんに、それこそ頼み込んで、ちょっと出させてください。うん、じゃあ荻野さんなんて言ったの？でネタ持ってこいよ。でネタ5本作って、5本つって、でネタ5本作って、本当に。すげえ。で俺らだけのために荻野さんと、うん、ま、マンツーマンでネタ見せた。おそう。で、うん、分かった、やったよ、やったやったよ。でそっからまたちょっとライブ復活してって感じです。そうやったんや。でも2回強制卒業あったというか、その後もまた。その後本当2回か3回か分かんないですけど、もう、うん、入れ替えがあるじゃないですか。そうやな、代替わりがな。しれっと卒業みたいな、もう今まで出てた人はもうごっそり全部やめましょうみたいな。はいはいはい、はい。サブロクとかインジョン、インジョンとか、マシンガンとか、うん、トップリードは名前出してるからよくわかんないけど、まあ、そのとかいいよ別に。でもうごっそり卒業されて、で出るならゲストか。はいはいはい、自社ゲストみたいな感じね。そうそうそう。なのに、うん、全然ゲストにも呼ばれない。普通にも出れない。おかしいっつって、もう一回オーディションからネタ見せから行って、で何回か出てたけど、本当に若手なんです、今、太田プロ出る。知らないし、そろそろやめようか。いやいや、分かる、俺も出てるけど、もうすごい、もう本当、20代の頃に混じって、普通に出てるよ、こうやって、小さいか。え、でも毎月出てるんですか？出てるよ。うん、ああ、すごい。なんか、ああいうところには入ってないの、漫才協会とか、あっち、浅草系の協会、何個かあるじゃん。うん、ああ、入ってないです。そこまではいいです。
なんだそこまではいいって。みんなに失礼だろ。いや、フーと松原とか、もう月20回とか舞台立ってるって、うん、それはちょっといいかな。それじゃないやねん。どうなりちょっと待って、どうなりたいのじゃあ。いや、ライブで、ね、出て、ネタやるの大事です。うん、そうだよ。月20ってもう、だって年間240舞台立つんですよ。月20って。舞台で食ってる人じゃないですか。舞台で別に食いたいっていうわけでもないというか。じゃあ、どうなると今後いい展開なの内藤君にとって。そう、セカンド取るのが一番いいし。そりゃそうやけど。セカンド取る人だって結局めっちゃ舞台出てる人なんか。めっちゃ出てる、めっちゃ出てる。めっちゃ出てる、ね。なんかこう、ベテランが集まってゆったりした感じが思ったら、結局6分めっちゃきっちり仕上げてくる人らが勝ってるやん。結局。本当にそうですよ。緻密に計算され尽くされてる、うん。そうなるとね、難しいですけど。お酒の量減らしな。確かにね、それはね、子供がこう寝た後の、これはひとときなんですよ、ね。うん、安らぎ。わかります。俺も一緒。だからこれ藤井さんがあのツイートしてたんですから、うん、夏休みがやっと終わった。うん、いや、本当わかるなと思って。もう夏休み、しんどい子供の夏休みして。夏休みってこんな長かったんかと思ったよな。長いでしょ。毎日の子供、毎日飯作ったらいけないの、昼飯も、みたいな。子供の時、あんなに短かったのにな。と、あの、親になんないとわかんないですね、ああいうのね。スイダウやゴッドタンに出演した時の思い出ってありますかって。単純にまあ、ゴッドタンは、まあ、劇団ひとりさんがいる。まあ多分劇団ひとりさんご了承してくれたんだろうなと、もうすごいもう仲良くさせてもらって、ラジオも毎週土曜日一緒にもう10年ぐらいやってるんで、劇団が可愛がっているのは内藤君と獅子丸ですだけ。上になると山崎モーターズ。上になると先輩やろ。だってそうそう、先輩なんですけど、この間も4人でカラオケ昼間から。意外とな、劇団とか有吉さんとかもすごい限られた人を、まあ、西織とかさ。まあ、そうだから結構土田さんがな、ね、まあ、一時フットサルやってたりとか。だからもう、なんかあったら、劇団ひとりさんは、まあ、僕呼んでくれるみたいな。二、人で3泊4日で、キャンピングカーでゴルフとか、行ったこともあります。癒着やな。癒着。いや、まあ、これは癒着で OK ですけど。でも、あの、スイダウも出させてもらったときに。スイダウ何の時やったっけ。これは、あの、浅草キッドの、歌は芸人なら誰でも持ってる説みたいな、うん、あったうん、やった時もあのスタジオに劇団ひとりさんいたんですよ。だから、うん、なんか言ってくれたの、俺スタッフの人に、うん、これ劇団ひとりさんが言ってくれたんですか、うん、って聞いたんですけど、うん、まあ、スタッフは口割らなかった、うん、でそんなことなんですよっつって、会議でこう20年以上芸歴重ねた人たちの中で、うん、みたいな会議で名前が出てみたいな、僕の前ならちょっと若い時に出てて、うん、こう不遇な時代が多いからいいんじゃないみたいな話になったらしいんですけど、うん、スタジオに劇団ひとりさんいたんで、うん、ちょっとこれは分かんないですけど。でもありがたい。本人に聞いたらええやん、そんな本人に。名前出してくれたんでしょ。全然言わないですよ、この人。あ、本当。はいはい。粋だな。いや、本当ありがたかったですね。やっぱ反響はやっぱでかいんで。ごめんな、ちょっとあの、スパチャでまた質問来てて、はい、Mr. 高之と夏夜風鈴さんが、山野さんの好きなところってありますか。あいつは、ストイックですね。ああ、はいはいはい、はい、あ、まあ、30年近くやってるんで、うん、29年、はいはい、うん、そうやな、ちょっと心折れる時あるじゃん。なんだろう、あいつは本当1年目みたいな笑いの取り方をずっとしようとするんです。うわー、いいなー。おお、それって結構しんどいというか、普通ならキャリアがちょっとある分どうにかしてごまかそう、うん、この場しのごうみたいな、ちょっとあるじゃないですか。なんか取り繕ろうとかなんとかしようっていう気持ちはあるよね、はいはい、でもあいつは本当にうん、がむしゃらに笑いを取りに行こうっていう姿勢があるんで。あ、めっちゃ素敵やな、それ。それ本当に、それは尊敬します。なかなかそのマインドになれへんもんね、長いことやってるとね。それが実際受けるかどうか別ですよ。ああ。受けるか別で、その、うん、取ろうとする、なんだろうな、姿勢がすごい。うん、あの熱はなかなか、うん、見ないな、と思う、うん。やっぱそこは好きです。じゃあもう一個並行して、あの、嫌いなところも教えてくださいっていうのはあんねんけど。これって決めなら、もうこれにする。もう揺るがない、もうちょっとこう融通聞いてもいいんじゃないかな。なるほど、頑固なところがあるのね。ああ、そうですね。だから、うん、まあそれをだから潰しちゃうとその頑固が消えちゃうんで。だからまあいいところと悪いところがこうなんか両面でこうくっついてるわけね。だからスイートイックなところはいいところでもあるし、こう裏を返せば頑固になっちゃってるみたいな。そう、そこなんですよね。あら、そうなんだ。あと、もういい加減司法試験受かってほしい。もう7年とかってもう飽きてきちゃうんで、早く受かってくれよ。あの、先週ね、その司法試験の話もちょっとさ、しててんけど、
やっぱなかなかそれ続かないよ、それ。俺も、それこそ先月、うん、先々月か、うん、あの、ファイナンシャルプランナーの資格。おお、すごいじゃん。まあ、3級なんです。今度2級取ろうとは思ってるんですけど、それも事務所マネージャーが、よし、これ仕事にしなきゃいけないって言ったっきり一切、とりあえず、話は来た。サバンナの八木さんも取ってなかったっけ、それ。サバンナの八木さんは1級ですから。え、すげえ!1級ってとんでもないんですよ。やっぱそうなんや。一級って銀行員が、仕事中チーム作って、仕事放棄して勉強チーム作って、それで受からせる、誰か一人受からせればいいみたいな、そういうレベル。あ、そう。まあでも、まあ、八木さんもな、結構もともと学歴ある人やし。まあもともと僕もそれ、投資とかやってて、それで相方が、お前、ファイナンシャルプランナーでもないのに、ファイナンシャルプランナーぶって喋るな。もっと言われて、僕の誕生日に、そのファイナンシャルプランナーの教科書くれて、うん、受けろみたいな。お、じゃ受けるよ。うわ、いいな、なんかそういうの。うん。なんかこう、めっちゃ仲いいけど、大喧嘩になったりしたことってあんまないの？大喧嘩って多分、うん、そんな他のコンビの方全然ないです。あ、ほんと。まあ、小競り合いぐらい あって。そうそうですね、うん。それも相当昔ですよ、若い頃。あ、そうなんだ。尖ってるというか。本当にネタで、うん、俺がと俺はのそのわとがのセリフで、ああ、うん、分かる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 、どうでもいいっていう語尾をな、その時こだわりが多分2人あって、うん、そういうので言い合いみたいな、うん、なるほどね、あとかっていうのはありましたけど、若い時はね、もう今はそんなにはないですけど、形成30年の頃にはプロジャンスと弁護士のコンビになってることを期待してますよって、うん、ありがとうございます。いろんなことをやっていかないとそうやな、ダメだなって。だからそれこそ本当に、うん、まあ、プロチャイシーになったのも、まあ、もちろん前田好きですけど、どうやって芸人続けていくかっていうのもありました。なんかこう表に出ながら仕事してればまだお笑いのこのモチベーション保てる。いやー、もう全くその通りやわ。だからその FP もまあそうです、うん、まあ、なんか仕事になって前に出れれば、うん、そこでなんかきっかけになればぐらい、お互いこう長く続けていきましょう。じゃあ、いや、そうなんですよね、うん、これがだからやっぱり難しいですよね。長く続けることが結構難しくなるじゃないですか、うん、意外とコンビってな、もうどっちかが辞めるって言ったらもうそれはもう終わりやもんね。そうそうだし、うん、やっぱ、うん、だって今もネタやられてるんですよね。やってるやってる、うん、それ結構少なくないですか、意外とね。あんまりね、もうライブアーとかっていう大手プロも結構、それこそだから火災とかインジョンとかも、まあ、営業とかそういうのありますけど、うん、そんなにね、がっつりネタやってる。火災報知器なんかやってないでしょ。もう全然ですよ。全然やってないの。多分2人会ってないんじゃないの、うん、会ってないんじゃないかな。でも一応まあコンビとしてみたいな感じで、うん、まあまあ徐々にね、あ、俺ほんと小林とはたまに会うんですよ、うん、そのマシンガンズの YouTube でもいろいろやってるんで、はいはい、はい、うん、でも高松はもう全く会ってないです、うん、何してるかも分かんないですあ、ほんと。じゃあ、うん、終わります。え、終わっちゃうんすかいや、もう結構深い時間になってきたから楽しいの。うわ、そうやってノリノリでやってくれると嬉しいな。まあ、そうやな、わかる。結構あれでしょ、要は夜中結構一人で飲んでるんでしょ。俺そうなんですよ、一人で飲んでるんで家で。わかる、ちょっと喋りたくなるよね。いわゆるコロナの時とかってちょっとズーム飲み流行ったじゃないですか、うん、あったあったあった。あの時ちょっと楽しかったんですよ。でももう今ズーム飲みってもう誰もやってくる、やんないね、やんない、誰もやってくんないですよね。まあ俺もそうやねんけどさ、ほら毎週やってると大変ですねとか言われんねんけど、はい、まあ、結構飲みながらやってると楽しいのもあるからさ。楽しいですね。じゃあまた出てよ。じゃあ、うん、もっとくだらない話していいんだったら出ます。全然望むところやから、うん、はい、というわけで今夜のゲストはブラックパイナー SS の内藤くんでした。ありがとうございました。